はい、どうも、にまろです。赤穂浪士47かな？恋する忠臣蔵。AKB のパクリじゃない。キャラクターはアンチ重力で固めてます。なんか新しいギミックで火山っていうのがあるらしいな。だから天使みたいなのを倒せばいいんだろ？毎ターンダメージ食らうんか。これはどうしよっかな。あいつ倒そう。あれを取った方がええんよな。火山耐性。ギミックがな、そんなに増えてほしくないんだけどな、いろいろと。倒した。これまだ火山耐性続いとんかな。もう続いてないみたいじゃな。だから真っ先に天使倒した方がええな。ですぐ取る。すぐ取る。どうしようかな、こうしよう。サソリ来たよ、サソリ。あれ？もう火山耐性終わったん？これはあれじゃな。育てた方がいいんかな。やばいやばい。ちょっとハート取っとこう。クリティカル来た。お、天使が来た。天使を倒したい。あ、ボス倒しても、なんか、火山の耐性つくみたいだな。やばい、こいつが最後か。意味ねえ。よし、まずは、雑魚を優先して。よし。まああれはちょっとあんまり気にせんとこう。気にせんとこうっつってもちょっと取るラインによるな。こっちか。どうしよっかな。スピードアップしたいな。だけど毎ターン8000ダメージ食らうんか。で、これ水属性じゃなかったらもっと食らうんかな。さあどうしよう。まあもうカンカン狙うか。なんかあれじゃな、進化した赤穂浪士、他のキャラが目立たなくなったな。センターばっか目立つようになってるな。これはスピードアップ。
ピクリも行きたいな、スピクリも。まずは雑魚から倒そうか。お、2個出てきた。まあ相手気にせんとこう。気にせんとこうって言っても取っちゃったけどな。スピードアップしたい。やばい、サソリ来た。スピードアップしたいけどな、できんなこれは。よし、倒した。いいんじゃねえの。ちょうどストライクショットも溜まっとるし、もう一気にいっちゃおう。どんどん使っちゃおう。よし、スピクリもいけるなこれ。弱点、アークス弱点そっちか。まあいいや。よし、濃厚スピクリ初見で。お、2個。スーパーレア。はい、というわけで赤穂浪士47の濃厚スピクリでした。ではでは。